友電工の畑すみれです。今日の試合は、まだ助走と踏み切りがなかなか噛み合わずもどかしい、状態が続いている中で、2本目だけ唯一いい跳躍ができたので良かったかなというふうに思います。屋外シーズンに向けてまたさらにその跳躍の精度を上げていけたら上げていってオリンピックにつなげたいというふうに思います。いつも応援してくださる皆さん、本当にありがとうございます。これからも頑張りますので応援よろしくお願いします。